虫けらが俺は怒ったぞ。ハメハメ、食べちゃおう。今だ。こいつに耐えられるかい。すりゃこっちや。この星ごと消えてなくなれ。最高のショーですね。神に力を語るな。ここからが本番だ。スーパーサイヤ人はここにもいるぞ。この俺をなめるなよ。これで終わりだ。ドラゴンボール激震スクワドラン。